眠れないほどどんどん好きになってしまうからだんだん怖くなって、ええ、ありがとうございます。二人とも戻ってきたのか、ロウェン。お前、分かってる。大体の話は鍵抜きから電話で聞いたからな。とにかく無事でよかった。連絡を取ったわけじゃない。利用できるものは利用しておこうと思っただけだ。ご心配をおかけしたようで申し訳ございません。謝るくらいなら自分の心配をしろ。それに約束は守ってくれたみたいだからな。お前が衰弱していて妹は何ともない。つまりそういうことだろう。この方をお守りするのは当然のことですよ。しかし、お前ほどの悪魔が一体何があったんだ。おじい様の家の近くにあの花が咲いていたようです。風に舞った花びらに襲われました。魔力を奪う力があったらしく、私はこのような様に。何？あの花があったのか。しかも魔力を奪うだと？そうだったのか。何度かじいさん家には行ったが見落としていたのか。夜に咲く花か。月下美人のような品種は確かに存在するが、おそらく今回は。
ああ、そういうことだろう。うちにたどり着いた花びらが襲いかかってきたのも夜だ。しかし、魔力を奪うとなると厄介だな。とにかく、今日はもう休め。何か欲しいものはあるか？いいえ、お気遣いなく。顔に出ていますよ。どうかご心配なさらないでください。あなたが口移しで飲ませてくださるならやぶさかではないのですが。冗談ですよ。その愉快な顔が見られただけでだいぶ気分が良くなりました。それではこのままソファーで眠らせていただきます。俺がソファーで寝る。お前は俺の部屋を使え。あ？そいつが心配なんだろ。俺のことは気にするな。お待ちください。私の体調ならお気遣いなく、いつも通りここで眠りますから。ですが、ああ、そのような顔をされてはいいなとは言えませんね。申し訳ございませんが、一晩だけベッドをお借りします。ああ、好きに使え。
おはようございます。調子が良いので掃除でもしようかと。自分のことは自分が一番よくわかりますから。それは人間の基準でしょ。悪魔である私には当てはまりませんよ。添い寝をしてくださるなら一晩中ベッドにおりましょう。いかがですか？ね？と、このくらいは本気を出していただきたいですね。していられませんでした。ええ、横になっていると気をもんでしまうので、いっそ動いている方が楽なんです。間違いございません。だからこそ困惑しているのです。あの方がむざむざ魔力を奪われるとは思えません。思惑があって力を与えたはず。マキシス様は人間界にあのような凶悪な花を植えていかれたのでしょう。しかも愛しい人が住む家の近くに。おっしゃる通りです。
空いておりますので、どうぞ。お見舞いが遅れてごめんなさいね。そうなの、その後熟睡。起きてリンドから事情を聞いて驚いたわ。ローエン、平気なの？ご心配ありがとうございます。この通り、もう何ともございません。そう、よかった。二人からはかなりぐったりしてるって聞いてたから。お二人が大げさなのですよ。でも安静にするのは大事よ。母さんも看病手伝うわね。はい。締め切りは当分先だから大丈夫よ。何をしたらいいかしら。お母様、お気持ちだけで結構ですので。わかったわ。あ、氷水も用意した方がいいんじゃない？ですから私は。ローエン、こんな時くらい甘えてちょうだい。いつも手伝ってくれるお礼よ。それにただ寝かしてほったらかしたなんて知られたら、あの人に怒られそうだもの。できるだけ早く帰ってくるから、少しだけ待っていてね。私は平気だと言っているのに、まったくよく似たお二人です。ですが確かに無理をすればマキシス様に、私まで怒られそうですね。仕方ありません。少しだけ眠ることにしましょう。そうだったかしら。ああ、仕事が詰まっていたから確かに久々かもね。家のこともみんなに任せっきりでごめんなさい。何か大変なことがあったんでしょ？長野に行ったのは聞いたけれど。
見つかったのに困ってるの？やはり、そうすぐには眠れませんか。水でも飲んできましょう。はあ、ただ疲れを見せただけで、ああまで心配されるとは、慣れないためか、落ち着きませんね。いえ、懐かしくて落ち着かないのかもしれません。マキシス様にお仕えしていた頃を思い出して。あのお方も、私に対しては、随分と世話焼きでしたね。マキシス様。なぜあなた様は花に魔力を与えたのか、この人間界でどのように過ごしていたのか。知りたいと願えば手は届くのでしょうか、かつてのあなた様に。あ、玄関の扉。あ、もうお二人とも戻って来られたのですね。看病していただけるのは嬉しいですが、どうにも落ち着きません。少し隠れているとしましょう。こちらの姿でソファーの下にでも身を潜めていましょうか。今頃寝てるんじゃないかしら。そっとしておいてあげましょう。でないと休まるものも休まらないから。心配なのはわかるわ。買い物中もずっとローエンの話をして。本当に好きなのね。その気持ちはわかるわ。父さんが無理をしようとしたとき、心配ですごくハラハラしたもの。いいけど。
花畑。ああ、確かにあったわね。父さん？ああ、そういうこと。長野へ行ったのは、あの人が関係しているのね。話せばよかった。私も遠慮しちゃってたのよ。昔話なんてして二人の心の中にあるあの人の像を壊すんじゃないかって。でもお互い杞憂だったみたいね。花畑なら覚えてるわ。あの人とも行ったことがあるの。そのお話、詳しくお聞かせ願えませんか？申し訳ございません。盗み聞きするつもりはなかったのですが、犬の姿でソファーの下におりました。あらまあ、全然気づかなかったわ。隠れるのが上手なのね。でもちょうどよかった。聞いてもらうなら二人一緒がいいもの。とは言っても大した話じゃないのよ。二人で森を散歩している時に枯れている花畑を見つけたの。その姿がかわいそうでね。私が悲しんでいたらあの人が魔力を分け与えて咲かせてくれたの。今でも覚えているわ。光が広がるように一面に咲き乱れていく花。でも何より嬉しかったのはあの人も花を見て喜んでいたのよ。悪魔にも花を愛する心があるんだって分かってなんだか嬉しかったわ。もう十数年も前のことだけど、多年草の花だったから
今年もこの時期に咲いているはずよ。それが理由。マキシス様が自らの力を花などに分け与えた。いえ、ようやく腑に落ちました。あのお方らしい。お母様の前で心苦しいのですが、昨日私は魔力を奪われました。衰弱していたのはそのせいです。魔力を奪われた？一体誰に？花です。不思議な色をした花びら。風に舞うそれらが襲いかかってきたのです。花、まさか。あくまでも仮説ですが、マキシス様が魔力を分け与えた花、それが毎年花を咲かせては枯らすうちに、少しずつ魔力を己のものにしていったのではないでしょうか。まあ、そのような解釈でも結構です。そうして今年、とうとう化け物となるまでに魔力が馴染んだ。とはいえ、花はただ本能のまま生きながらいようとしているだけでしょう。ですが、他者から得た力に味を占めた花が次に取る行動は、そうなります。今はまだ魔力だけで済んでいますが、いずれ生き物の命を無差別に奪う可能性もございます。あの花畑を放置することはできない。枯らすか燃やすかしかない、そういうことよね。そうね、今でも懐かしいくらい大切な場所だわ。でも、いいのよ。だって、誰かが危ない目に遭うなんて嫌じゃない？それに、思い出は消えないもの。あの人もきっと、同じことを言うと思うわ。思い出は消えない。それより二人こそいいの？あの場所に
マキシスの思い出を探しに行ったんでしょ。おっしゃる通りです。マキシス様に関わる何かを得たくて足を運びました。私は少し部屋を片付けてくるわね。二人はここでゆっくりしてなさい。さすがはマキシス様の奥方、美しいほどに潔い。ご自身だって惜しい気持ちは終わりでしょうね。そうでしょうね。私はそれがどんな些細なものであってもマキシス様につながるなら捨ておくことはできない。あんな小さな花弁一つに取りすがったのです。そういう男です。ですが、あの花畑は燃やそうと思います。いいも何も、これ以上あのお方の魔力を悪用されては、それこそ不愉快です。それに、先ほどのお母様のお話で目が覚めました。思い出は消えない。私にも魔界でマキシス様と過ごした日々の記憶はあります。それが色褪せることはない。同じように人間界にいた頃の思い出も知っていけばいいのです。一番よくご存知なのはお母様ですし、いくらでもお話を伺えばいい。形がなくともそれで十分です。私は見えるもの、形あるものに固執しすぎておりました。見えずとも手に入るものはある。それに、なぜマキシス様が花などにお力を与えたのか、ようやく合点がいきました。愛する人の笑顔のため、それなら納得できます。私にも心当たりがありますので。
あのお方は人間界でこのように穏やかな日々を過ごされたのでしょう。どのような気持ちでおられたのか。幸福なことに今ならば私にもわかります。あなたと暮らしていくこと、それが私にとってはマキシス様へつながる道だと思い至りました。これで私たちの行動指針は固まりましたね。上出来です。ご安心を。策はございます。私の予想が正しければですが。